間までね。ああ、なんつったこれ。ルアーじゃねえからさ。思ってたけど、そっから仕掛けが10メートルぐらいあるっていうのがね、手で曲がらない。これ深瀬釣りでこれはね。あ、切れたら痛いやろうな、これ。頑張れよ、これ。手でたぐるなら。あ、魚見えた。よし。なんだろう、広魚。さあ、よし。手袋にする？切れるぞ。持ってきだろうか。はい。よし、オッケー。何こいつ。折れる。すごい。よし、手袋して安全で頑張ります。おお、一瞬でそうや。今まで一番かもしれない。うん。チンように気ぃつけんと。練習してね。いや、こんなダラダラ戦ってる姿ずっとやってもしょうがないよ、確かに。そしていきます。かったくりやん。これでかいよ。ピンピン言っとるよ。手袋なかったらやばかったでしょ。手でやってよ。サメ？サメやったら切れてるな。いやでもまあ、なんか猫ザメみたいなさ。ゆっくりやるな。下の針だな。ラインどうなってもいいな。いいでしょ、そんだけのものやったら。あ、おる。見えた、魚影が見えた今。お、見えた。残った。けどこのでかいぞ。じゃああんまりわからんな。お、これブリ。今わらさか。頼むよ。頼むよ。ちょっと待って、あれが入ってないよ、これ。はい、はい、どうしようか。俺がやる。ちょっともういい。カメラ持ちながら無理。よし、入れるぞ。はい。よいしょ。はいが頭から入れ。よし、よし、入った。よいしょ。下向いてみてどんなものサイズだ。よいしょ。どうやろこれ。ブリ？無理だ。わらさよりは大きいかな。まあま疲れた。あ、はい。